はい、皆さんこんにちは、高橋です。本日は2024年8月15日です。今回は HKT 法廷劇場で開催されるチーム K4 ここにだって天使を得る公演を見に行きます。いつも通り動画の前半は出演メンバーや最新情報の紹介、後半は公演の感想を述べています。この動画を見ることでチーム K4 のメンバーや最近公開された情報について詳しく知ることができます。また現在チーム K4 が実施しているここにだって天使を得る公演はどのような公演なのかがわかります。新規ファンから子さんファンまで全ての人に楽しい役に立つ動画なので、ぜひ最後までご視聴よろしくお願いします。それでは HKT ホテル劇場に向かいます。現在時刻は15時30分です。実はいつもより1時間ほど早くこの場所に来ています。理由は劇場で夏祭り公演の特典会が開催されるからです。去年はもともと休館日だった予定を急に変更し公演を行ったためできませんでした。2年ぶりの夏祭り公演は8月13日から15日の3日間開催され、各公演の開演1時間前まで特典付きの企画に参加できます。内容は最前列確保、推しメンとのツーショットチェキ撮影、推しメンからありがとう動画、お見送り会、動画撮影権利、限定アイテムプレゼントの5つで豪華特典ばかりです。十数名しか当たらないのであまり期待はしていませんが、当選すればどれも嬉しい特典です。結果は公演終了後に話します。また本日の公演とは直接関係ありませんが、先日8月5日に公式から HKT 法廷と栄光のラビリンスサービス終了の発表がありました。2024年10月28日月曜日15時59分をもってサービスが終了します。2013年9月1日にサービスを開始、約11年もの長い間非選抜メンバーを中心に多くのチャンスと夢を与え続けてくれました。これを機に表題曲の選抜メンバーに選ばれたり、選抜総選挙でランクインしたメンバーは数えきれないほどいます。そんな栄光のラビリンスですが、10月23日水曜日に HKT 法廷と劇場で栄光のラビリンス感謝祭の開催が決定しました。出演メンバーは全員です。アイアライブ同様、抽選で当選した人が参加できます。配信があるかは現時点では分かりません。僕は当選すれば見に行きます。いずれにせよ最後のイベントを現場勢と配信勢ともに楽しみましょう。このタイミングで本日の公演の出演メンバーを紹介します。本日の公演の出演メンバーは今村まりあちゃん、松岡花ちゃん、江口ココアちゃん、地頭えねねちゃん、大張咲ちゃん、福井かれんちゃん、秋吉ゆかちゃん、伊沢美優ちゃん、大内凛香ちゃん、栗山里奈ちゃん、坂本えれなちゃん、竹本くるみちゃん、立花心ちゃん、田中伊織ちゃん、森崎さえちゃん、安井ひなちゃんの16人です。安井ひなちゃんは先月7月23日に研究生から正規メンバーに昇格しました。3日後の7月26日に開催されひまわり組逆上がり公演で昇格後初めて劇場公演に出演し、30日は昇格後初めてチーム K4 公演に出演、初ユニット曲は何度も狙いでした。8月12日にはチーム K4 メンバーとして初めてサマステに出演しました。本日は昇格して2回目のチーム K4 公演です。お披露目から昇格までの2年2ヶ月の間は本当に大変な日々の連続だったと思います。昇格後初めて出演した公演の自己紹介 MC でチーム K4の安井ひなですと言った後に泣いていたのがその表れだと思います。これからはチーム K4 の一員、そしてグループの年少メンバーの一人としてフレッシュに頑張ってほしいです。秋吉ゆかちゃんは同期の淵上舞ちゃんとともに今年12月で48グループ内で2番目に在籍年数の長いメンバーとなります。2024年8月時点で HKT 法廷と2期生、秋吉ゆかちゃん、淵上舞ちゃんより先輩の現役メンバーは卒業予定の SKE 法廷と2期生、斉藤真希子さん、AKB 法廷と10期生、伊豆田里奈さん、NMB 法廷と2期生、石田由美さん、宇野瑞希さんを除くと、AKB 法廷と13期生、岩立佐穂さんと村山由里さんの2人だけです。つまり、本店の AKB 法廷とを除く姉妹グループの中では、最も在籍年数の長いメンバーになります。また、秋吉ゆかちゃんは、年齢の半分以上の時間、グループに在籍しています。48グループに在籍したことのある、すべてのメンバーの中でも、たった2人しかいません。ベテランではありますが、年齢は23歳。
歳と中堅メンバー並みに若く、あと数年は HKT48 として活動を続けてくれそうです。最近はラジオパーソナリティや舞台などの個人仕事も増え、これからの活動にも注目です。松岡花ちゃんは9月28日に福岡サンパレスホールでの卒業コンサートを控えています。卒業に向けて8月から少しずつ情報が公開され始めました。卒業公演は9月22日日曜日です。次の日は祝日なので遠方のファンの方も参加しやすい日程だと思います。花ちゃんらしいファンへの配慮を感じました。最終活動日は卒業コンサート開催日と同じ9月28日です。卒業コンサートのチケット先行受付の当落はすでに出ており、リハーサルは8月前半時点で一通り終わっているらしいです。卒業まであと1ヶ月以上時間がありますが、少しずつ卒業が近づいていることを実感します。それでは時間なので HKT48 とチーム K4、 ここにだって天使を得る公演を楽しんでいきます。公演が終了しました。本日は夏祭り公演だったので、ロビー内は夏祭り仕様になっていました。さらに動画の冒頭で話した企画が公演前に行われていたため、通常公演とは比較にならないほど多くのファンが劇場前に集まりました。もちろん劇場内の全席284席は全て埋まり、満席での劇場公演でした。今回の僕の座席番号は19番です。前から2列目の下手側の席で、メンバーの表情と列がはっきり見える最高の場所で公演を楽しむことができました。公演中のコールはいつもより大きく、ファンの熱気もすごかったです。公演最後の追加曲は NMB48 のなぎいちでした。竹本くるみちゃんの歌い出しの煽りがうまく、本日の公演の中で一番印象に残りました。公演終了後に受け取った夏祭り公演限定のお土産はメンバー直筆サイン入りうちわでした。うちわのイラストは栗山里奈ちゃんが作成し、メンバー直筆サインは坂本エレナちゃんでした。公演終了後もロビー内はにぎわっており、公演写真やおしどりリンクを購入するファンが多く、劇場周辺はいつもより長い時間活気づいていました。本日は夏祭り公演だったので、それに関する内容を中心にこれから話します。次にいつも通り公演の感想を述べ、最後は現場や SNS で視聴者さんからいただいた質問に答えて、この動画は終わりです。早速冒頭で話すと言っていた夏祭り公演の企画の当落結果ですが、残念ながら僕は落選しました。というか参加すらできなかったです。夏祭り公演の企画は公演開始2時間前の15時から始まり、特典が出尽くし次第終了です。僕は15時30分過ぎに劇場に到着しましたが、開始30分が経過したにもかかわらず、劇場前からディスコグラフィーが展示されている場所まで長い待機列ができていました。開始40分後にはお見送り会、動画撮影権利一つしか残っておらず、50分後には全てなくなりました。結果として僕は当選どころか企画にも参加できませんでした。待機列に長時間並ぶことを避けるため30分遅れて劇場に来たのですが、考えが甘かったです。来年は開始時刻前から待機列に並ぼうと思います。また企画に参加するためロビー内に入る時間がいつもより早かった人が多く、16時25分時点でコインロッカーは全て埋まっていました。その際はビニール袋に荷物を入れ、クロークに預け、西鉄ホールに劇場があった時と同じ仕様です。どちらの方が良いか人によって違うと思いますが、僕は袋に荷物を入れる手間や場所を取ることなどの理由からコインロッカーに荷物を預ける今の仕様の方が良いと思います。公演の内容は最後に追加曲を披露するまで特に変わりはなく、いつも通りの公演でした。オープニング曲の衣装は公演曲の中で一番と言っていいほど可愛く、前列で見れて良かったです。ちなみに先日投稿した HKT48 の可愛い衣装ランキングトップ10では第2位とさせていただきました。概要欄にリンクを貼っておくので興味のある方はご覧ください。安井ひなちゃんは昇格して2回目のチーム K4 公演でした。ユニット曲は前回と同じ何度も狙いです。前代曲はまだ2回しか経験のないポジションでした。少し緊張している様子で、本人曰く1箇所だけ間違えたみたいですが、年少メンバーらしいフレッシュで可愛らしいパフォーマンスでした。また公演中の MC では夏休みの宿題やタブレット授業など
学生らしい話題で盛り上がりました。宿題の量が多く大変みたいですが、宿題が出るのは今だけなので頑張ってください。ちなみに僕がもし今の中学生なら AI とチャット GPT を使って秒で終わらせます。その一方、竹本くるみちゃんは大学生なので宿題はなく夏休みを楽しんでいるらしいです。大張咲ちゃんはユニット曲のお乳の上履きに初出演しました。身長が低く年齢の割には子供っぽく見えるためか衣装がよく似合っていました。共に出演した竹本くるみちゃんと江口ココアちゃんの中にうまく溶け込んでいたと思います。栗山里奈ちゃんはジッパーのセンターでした。僕は下手側の席だったので例のパフォーマンスは見えませんでした。できれば上手側の前方席53番72番あたりから見たかったです。またお見送り会終了後に配布されたメンバー直筆サイン入りうちわのイラストは栗山里奈ちゃんが作りました。ちなみに本人は売らないでほしいと言っていましたが、現時点ではネット上で出品されている様子はないようです。夏祭り公演は3日間で4回開催されましたが、全てに当選した強運の持ち主もいたようです。僕はお盆期間中は3日間連続で夜勤に入り、その合間に7期研究生公演と今回の公演を見に行きました。多くのファンにとって平日以上に忙しいお盆休みだったと思います。最後は現場や SNS で視聴者さんからいただいた質問に答えます。今回視聴者さんからいただいた質問は自己紹介動画を出してほしいとのことです。いわゆる自分の経歴や趣味、 YouTube を始めた理由などを語る自分語り系の動画のことだと思います。結論から言えば今の段階では出すつもりはありません。理由は現時点ではそこまで大きな需要はないからです。正直興味がない人がほとんどだと思います。自己紹介動画はチャンネル登録者数1万人を達成した時に投稿すると決めています。そのため見たい方はチャンネル登録してください。以上で今回の動画はこれで終わりです。この動画が良かったと思った方はチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。また YouTube の検索欄に HKT48 と高谷と検索するとトップに僕のチャンネルが出てきます。そこからでもチャンネル登録と動画視聴ができます。ご視聴いただきありがとうございました。